で、そうなるときにその早く長文読むときに気をつけることは何かって言ったら飛ばし読みをしないことなんですよ、うん、なんでその自分が音読やらせているかシャドウやらせているかっていうと、音読できれば文字を読み飛ばさないじゃないですか、基本。そうですね。武田塾チャンネル。あと2ヶ月で今年終わりですよ、もう。早いですね。あっという間ですね。この時期だと、こう今からやって本当に間に合うんですかと、大丈夫なんですかっていうふうに不安になる子が結構多かったりしますよね。まあ、間に合わせるしかないよね。そうですね。やっぱり今までやってきたことを信じて、こう地道にやることが一番伸びると思うんで。はい、そのためにね、もし何か困ったことがあれば、はい、まあ、相談してもらえればということで、はい、そんな受験生の悩みに答えるこの番組は受験相談 SOS。 馬鹿先生、はい、今回の質問は何ですか？今回の質問はですね、速読英単語でシャドーイングをしていますが、そのスピードに慣れた状態で長文を読むと早めに読んでしまって、内容が捉えられませんと、かといってゆっくりやると一応内容は取れるのですが、シャドーイングでせっかくスピードを上げたのに意味がないなというふうに思ってしまいますと、これはシャドーイングを始める時期が早すぎたのでしょうかと。ちなみに今はセンターレベルの英文をやっていますということです。なるほどね。これね、まあ、よくこれもあるんですけど、はい、解決策で言ってる話があって、はい、音読しろって言ってるんですよ、その長文を読むために。これね、多分シャドーイングの速さで英文読めてると思ってて、実は目で読んでるだけの可能性が高いと思う。目で追ってるだけみたいな感じですか。そう、だから、実際本番の入試だとシャドーイングより若干スピード落ちると思うんですね。そうですね、読み慣れてる文章じゃないから、もちろん、ね、初見だから、はい、で、そうなるときにその早く長文読むときに気をつけることは何かって言ったら飛ばし読みをしないことなんですよ、じゃあ飛ばし読みはなぜ起こるかって言ったら目でこう追っちゃうから。なるほど。自分が捉えられる速さよりも目の動きが速くなっちゃうからですよ。頭の処理に 目の動きは目の動きに頭の処理が追いつかないからですね。そうなると、なんでその自分が音読やらせているかシャドウやらせているかというと、音読できれば文字を読み飛ばさないじゃないですか、基本。そうですね。だから現状多分そのスピードがちょっとキャパオーバーしてると思うんですよ。なるほど、なるほど。なので実際に声出さなくてもいいから、口をなんかこうブツブツ動かすような感じで長文読んでいって、その速さがどのぐらいならいけるのかっていうのを考えてみた方がいい、やってみた方がいい。もう実際に声を発せずともこう音読しているような感覚で読むっていうことですね。そう、音読はその人が認識できるレベルで読める速さの限界だっていうのが自分のよく言ってる話で。なるほど、なるほど。その速さを超えると飛ばし読みだよっていう。あとはもう一個言っとくと、はい、その下のゆっくりやっていくと内容を取れるんですがってところは、割と構文振ったりとかのレベルだとすれば、その読み方はシャドーイングの速さじゃできないよって話です。まあそうですね、精読なんだ。精読ですね、うん、なので本当に飛ばし読みと、音読のこう境目をちゃんと、見極めましょうというところですかね、まあシャドーイングやったら速さ上げるのはいいんだけど、ね、読めない速さでやってもしょうがないんで、読める速さの限界っていうのを見極めましょう。そうですね、はい、ではそんなところですかね。はい、はい、では今回の質問は以上です。武田塾では全国の校舎で受験相談受け付けております。お申し込みこちらから最寄りの校舎探してみてください。そしてですね、私中森が宿題のペース管理をして生放送でその結果を読み上げるスタジオコース、毎週火曜日やっております。詳細こちらからよかったら見てみてください。そして、武田塾チャンネルですね、チャンネル登録募集しております。よかったら登録をお願いします。